はい、どうも、みさん、やそうです。今日はね、Amazon の方でいろいろと物を買ったので、回復じゃない、開封していきたいと思いまーす。これでもう綺麗かな、これは。よし。やべやべやべ。よし。やべ、来た。来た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 。やべ、来ちまった。はい。やばい。あ、この袋もちょっと投げないどこ。やっば。見てこの、レーザーの袋。なんて素晴らしいんだ。はい。ということで、まず1個目買ったのが、この、レイザーのブラックウィドウ、ウルティメイト。かな？何軸だったっけ？緑軸？あ、緑軸だったと思いますね。これはやべえ。やべえ。マジでやべえ。マジか。ちょ、俺買っちゃったんだよな。一番新しいやつではないですね。今回買ったのは。それよりも、いくらか、ちょっとお安くなってるね。こちらをまず購入しましたね。ちょっと開かない。ちょっと待って、待ってくれ。あ、ちょっと待って、開かねえ。ちょっと開かない。冷たいし。よっしゃ、来た。開いた、開いた、開いた。Yo! レイザーキックオーレーシャー、いい色してる、この箱がまた、この高級、ちょっとさ、カメラ大変。この色にできるってことですかね？多分。よくわかってない、よくわかってない。来た来た来た、ちょっと。あ、めっちゃカメラブレる。来て、ちょっと。はい、来た来た来た。あー、来ちまったー。ちょっと、箱大事に。はい。おお。はい、来たねー。とりあえずまずね、これがこんな感じで、こんなね、綺麗にね、入っているんですよ。ちょ、これあれだね。ちょっと、興奮やばいんで、ちょっとね、ちょっと動画分けますね、まず。やべ、この押し心地。やべ、この。いいね。あー、かっこいい。やー、こんな、やばい。はい。こうやって、次行きます。ということで、今、ちょっと足にして、このね、おっきな方のね、箱の中から、レーザー商品だけを今、取り出しました。それが、こちら！はい！ででってるってってでででイエーイ！はい。レーザーのデサーダ、クロマですね、のマウス。この箱でもうかっこいい。何これ、レーザーさん。やばいでしょ。で、キーボードの中に、こういうのが奥の方に入ってまして、この中に、こういう風になんか説明書とか、みたいな感じのが入ってますね。ああ、落としちゃって。なんかこれも、あれだね。あれに使えそう。なんだっけ。コーヒーとか置くやつ。で、このステッカーが2枚ね、ありました。
はい、で、これね、これの次。ちょっと今、ちょっと開きますね。ちょっと待って、袋がちょっとついた。はちょっと来た。こちらが次のものです。はい、マジマウスバンジーですね。レイザーのマウスバンジーです。マウスバンジーでもかっこいい。もう、何これ、ほんと。やばいって、マジで。はい、次がこちら。レイザー、ファイアフライ。ファイアフライでいいのかな？ファイアフライでいいのかな？のマウスマット、パッドですね。光るやつ。新しく出たね、光るやつです。はい。マウスも、マンバが出たんですけど、マンバまではさすがに手が届かなかったっていうことで、まずはね、この、クロマ。これも結構いいらしいです。はい。ということで、このファイヤーフライかな、を買いました。ここに、もう、引いてあるんですよね。レーザーのコントロール。痛い。レーザーご挨拶の、このマウスマットをね、引いてます、ここに。さらにこの上に、これを引くみたいな形でね、今ね、やろうかなとね、もう思ってるところですね。ちょっとこれは後に。来たよ、もう。来たー。マウスも来たー。よっしゃーい。そういえば、マウスバンジーには、ステッカーみたいのはなかったですね。ああ、来た、来た、来た。もう、かっこいい。ああ、消えちゃった。ああ、コードが、後ろからコードが出てるよ。出ちゃってるよ。よいしょ。ああ、待って待って待って。よいしょ。よし、来た。はい、来ました。なんでこれちょっと、ここ、あれなってんだろう。冷たいからかな。かっこいい。かっこいいよ。はい、こんな感じです。ね、今この NEC のついてたこのマウスでね、ちょっと。ああ、やばい、この持ち心地。はい、ということで、つきましてが、こちら。はい、ファイアフライ。テープを、ね、ここのテープね、剥がしまして、よし。して、ああ、危ねえ。よいしょ、ああ、オッケー。開けよう。ああ、ちょっと、よし。よいしょ、来た。あれ、俺どっかで指切ってる。はい、はい。はい。はい。いきます。バック。このなんか、ちょっと特殊な紙で、英語でいろいろ書いてますね。Congratulations! There is no turning back! とかっていうふうに書いてます。やーばーばばい。結構な大きさありますね。見て。はい。こんな感じです。わかりますかね？はい。こんな感じ。よいしょ。ちょっと、レーザーのマウスで、いきそう。はい。よいしょ。あ、危ない、危ない、危ない。これがね、マウスパッド。の前兆で、こんな感じです。マウスを、置いてみると結構広めで、めっちゃね、スムーズに動きますね。やーばいね、これ。早速ね、パソコンにつけたりしていきたいと思います。ということでね、パソコンに、つないでみました。
繋いだら、キーボードの方はね、このように、このいい色。やばいよね、この緑。こんな感じで光ってますね。で、今、このマッピングとかなんかそういうのをインストール中ですね。で、マウスはこのように、色がね、少しずつ変わっていってますね、このように。はい。マウスマットもこんな感じで変わってます。ふぅー、やばいね、これ。で、マウスは、つないで、あと、まあ、普通に使えるようになりますね。で、自動で、こんな感じで、インストールの画面が出てきてくれるので、非常にありがたいですね。いやー、にしても、何これ、本当に。いいね。やばい、やばいの。めっちゃいいっす。これは、本当に。もう、やばい。やばい。やばいとしか言いようがないぐらい、やばいっすね。レーザーの商品。非常にいいと思う。なんだろう、いろいろ使い比べてるわけじゃないからわかんないですけど、なんだろう、既存のもの、普通の、マウスとかよりは、本当になんだろう、使いやすいですね。いやー、いいわ。非常にいい。ということで、皆さんも良ければね、買ってみてください。多分これ、長めの動画にね、だったと思うんですけど、ご視聴ありがとうございました。次回かなは、もう一個のいろいろ買ったものをね、紹介したいと思います。バイバイ。